とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日も、妖怪学園 YYY 学園生活をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。今日は、陣平ソロでの極炎魔。行きます。使うヒーローは、これ。ベニマル。だね。技はこういう感じかな。全部、まあ、一通り持っていく感じ。です。まあ、赤き一線が、一番ね、再使用時間が短いので、まあ、これ多めがいいんだけど、ド発点いらないかな。ド発点はね、ちょっと、再使用時間が長すぎるので、これでいこう。赤き一線3つと、十文字1つ。うん。で、武器は捨て身武器です。はい。では、早速、行ってみましょう。はいはい。ではでは、最近よく俺エンマ戦ってるな。極エンマ戦っとるよ。で、まあ、剣豪ベニマルは、まあ言うたら、漆黒丸のパワー型と、そう変わりはないよね。まあ、赤き一線が、向こうの、ファイナル黒い稲妻みたいな感じだから。まあ、あれよりも、ちょっと違うんだけどね。赤き一線の方が横に広がりやすくって、黒き稲妻が、おお、ちょっと避けないと死ぬよ、死ぬよ。死んじゃうよ。黒き稲妻が縦に長くね、ダメージが、判定があるっていうことだよね。そんなダメージ飛んでんな。ちょっと待って、俺食べ物さ、ローストビーフじゃなくて俺ポワレの方持ってきてる。これミス。これミス。ベニマルがね、スピリット上がっても何の意味もないから。何の意味もないから、これ。よっしゃ。近づきたいけど、若干怖くて、近づきにくい。もったいない。もったいないけど、まあまあ、赤き一線は13秒でリキャストするんで、大丈夫でしょう。ちょっと待って、なんか、敵の攻撃がどんどん痛くなってきてるよ。しゃ、なんかちょっとタイミングずらされるな。よし、オッケーいいよ。もう赤き一線はもうほんと再使用短いんで超連発して OK で、あまり近づきたくない時に十文字を入れる感じか。もう十文字だけでも良さそうだけどね。こういう一発がでかすぎるようなやつは。よし。あっぱーちょっと待て、危ない、死ぬ。マジ死ぬ。よし、十文字。危ない。オッケー。いいね。結構踏み込んでくれるから当てやすくはあるけどね。怖い一発が本当怖い。オッケー。ダメージはやっぱり漆黒丸に全然劣るな。あっちはね、全然3万台与えてたんだけど、頑張って2万ぐらいか。あっぶね。やばい。嘘。で、しかもね、なんかね、エンマは、なんかバフをね、消してくるような攻撃があるっぽいんだよな。だからね、芸能人ガクトのスキル？バフ？あれがね、なんか意図してないのに、消える時があるのよ。あぶね。ということは、多分エンマの能力で消えてるんだろうなぁと思うんだけどね。おそらく神の刃、あの攻撃で多分バフが消されてる気がする。よし、なんかあれ食らった後になんかバフが消える気するんだよな。ちょっとなんかあれだと思ったの。1月28のアップデートの
やつで芸能人ガクトの能力が修正されたのかなと思ったけど、なんかどうもそうじゃなさそう。はい、来い。オッケー。よーし。もう攻撃は食らいたくないよ、お前からの攻撃はさ。あぶねー、ゼロ距離だった。あ、じゃあ、いや、あまりね近づかずに距離取って安全に行けば全然いけんだ。よっしゃ、やっぱ危ねえ。避けてからの赤き一戦。そうそう、アニメの最初の頃はねほぼほぼ赤き一戦で敵を倒してたよね。懐かしいな。もう今ほぼ使わないけどね。ほぼ使わないよね、赤き一戦。よっしゃ、ちょっと最後注意。あー、食らった。やべ、死ぬ死ぬ死ぬ。避ける。2発。危ねえ危ねえ危ねえ。不用意に近づくなよ、狙っとるからね敵。お、いいよいいよ、めちゃくちゃダメージ入った。最後の最後にいい感じのダメージが入ったね。あと少し。 OK OK、 あと一発。避けて赤き一戦。当たったけど当たったけど、まあまあまあ赤き一戦でフィニッシュです。まあまあベニマルはね安定してるんじゃない、ステータスも平均だし。うん、まあ楽勝ではなかったけどもいけました。はい、ではまた出していくのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいや。